半村先生です。どこでも使われる通貨でね、 USDCHF っていうのは冷やしのね、バイナリーオプションに最高ですね。これね、シグナル通り、シグナルが残ってて先頭に打ってね、勝ちなんですよ。こうあってね、ちょっと分かりやすくこうやってかな、これでね、冷やしなんですね。だからこれがあるとお金には困らないってやつですね。こうですね、ここで移った時に残って、これがシグナルが下印があったら打つよって言いますね。これも次移って、ね、このシグナルが残ってたら打つで、普通残ったんですね。でこれ残ってなくてもね、これ残ってる、これは両方とも丸、丸だけのがあるんですよ。ちょっと長いな。これ丸だけ。ね。この時はだから、この映った時にね、これ、ここ映ったんでね。で、これ、シグナル残ってたんだけど、すぐだったんで、まあ、投資したと。結果的に負けになったわけですね。動いてね、シグナル消えちゃったんですよ。ね。だけども、そういう、それでね、全部だから映った時に打っても、だからこれシグナルが次、あのオープンで、オープンとクローズで見てるんでね、映ってからまだシグナルがあって即打っても 82.35% だから、バイナリーオプションとしてペイが出るんだよね。これ初級者でも稼げるインジケーターですね。だから6時頃変わるでしょね。その時に6時過ぎだから、まあ、8時頃ね、見てこの矢印がまだついてたらそのまま投資するだけ、これ勝ちですね。だけどこのように丸だけあってね、消えちゃったとしてもね、そういう取引だったら 82.35% だから稼げますよということですね。でまだ設定ではね、調整できるはずだね。もっといい設定できるんじゃないか。これちょっと見にくいから。これでね、クリップの方がいいね。これもいい。で、まあ、切るでしょ。これね、自由にやったらどうかな。これで自由だったら、これだと減っちゃうな。これだと減っちゃう。これだと減っちゃうから。ちょっと待ってね。そうね。9だったら今度8でやったら。8だと61か。初期でこう、初期の方がいいね。初期の方がこの勝率いいね、これね。だったらね、ちょっと、RSI の方も、RSI をこれ25にしたら？変わんないね。数減るだけだね。35は少し人が多くなるからね。30は 58% だね。取引数が多くなるんだよね。だけどね、これどんぐらいにするといいんだろう。30とこれもし31だとどうかな。
6分待つか。あ、これでね、29日したらちょっといいんじゃない。7日、やっぱ30の方がいいね。今の設定値はこれ、理想だね。理想になってるね。82%、これが一番いいみたいですね。だけど勝率 82% だから楽に勝って、最悪でも 82% だからね。まあそんな風にこのインジケーターさえあればお金には不自由しないというのを世界バイナルオプションスペシャリストの半間雄先生持ってます。だけどね、これシグナルですよね。この時はボーナスですね。こういう時来た時に投資すれば勝てるんで、まあ、最悪でも 82% ね、ボーナスですよね。こういうのを投資するとね、こう来るチャンス見とけばいいから、毎日毎日見ていけばいいわけですね。ほとんど勝つということですね。80% ぐらいはね、ということです。こういうのを持ってますけど、まあ、シグナル数が少ないですからね。これ通常のバイナルオプションの日足の、通過国だからね。ああ、もう本当このインジケーターあるだけで、無理することないですよね、稼ぐのにね。どうもありがとうございました。